焚き火。マシュマロあるよ。うん。台所。っていうコマはトマ、赤いコマっていう赤いコマは回してみて。こっちでこんなんだね。行かなかったね、こっち。そうね、持ってるかなっていう。じゃあこっちでやってみて、パパ。自分の分は自分で焼いて食べるスタイル。今雨降ってるんですが、女房は気にせず屋根あるよ。あ、そうやや濡れるでしょ。案内かぶってるから。ああ、そうか。大丈夫だ。うん、気にしないようです。自分で食べる分は自分で焼くスタイル。